木木曜日、最初の木曜日にこういう勉強会をさせていただいてまして、今日が4回目になります。今日は青年後見人とのスムーズな連携を目指すという題で今日はさせていただこうと思いますけれども、一番最初に第1回目はね家族信託っていうのでさせていただいたんです。今日は冊子をお配りしてますけれども、漫画で家族信託っていうものの説明をしております。これとっても面白いパンフレットになっておりますので、ちょっとご一読いただいて、どなたかこういうものに興味があるということでしたら、またおつなぎいただきましたら、私どもの方からご説明できますので、その導入の部分ですね、取っかかりとしていい資料ですので、お持ち帰りいただけたらと思っています。で、第2回目のセミナーは申し立て、後見人のね申し立て手続きの準備というところで、そういうテーマでさせていただきます。で、3回目が死後事務について、したんですけれども、ちょっと実はいろんな手違いがありまして、死後事務の会は参加者が1人もっとたくさんの応募があったんですけれども、なんか皆さん場所が分からなくてたどり着かれなくてですね、1人しか参加がなかったので、死後事務については来年の1月にもう一度やろうと思っていますので、今日ご案内入れておりますから、来年の1月の最初の木曜日、もしお時間が合うようでしたらまたご参加ください。で、今日のテーマですけれども、スムーズな連携というところで、実際問題、青年後見人ってどんな仕事をしているんだろうというところで、これをまず知っていただいた上で、介護の現場の方々とどういうふうな連携をすればスムーズにご本人さんの支援ができるかというところを、今日は話し合っていきたいなと思っています。で、最初のところでですね、私の方から青年後見人の仕事がどんなものかっていうご説明をしますけれども、その後はフリーディスカッションという形で皆さんが日々ちょっと困ってらっしゃることとか、こういうふうな連携ができたらもっといいのになっていうところ、汚い意見をお聞かせいただいて、私どもも今後の仕事に生かしていきたいと思いますし、皆さんのお役にも立ちたいというふうに思ってますので、ぜひご意見伺わせていただきたいと思います。それから後見の業務を進めていくにあたって、やっぱり在宅の方と施設入所の方っていうのはやっぱり支援の方法が違いますし、在宅の方が施設入所をするタイミングであるとか、どういったところに、入っていた